今日は9月5日金曜日。午後1時半過ぎ、茨城県日立市で突風の瞬間が捉えられていました。渦を巻いた風が移動し、車がひっくり返る様子が。茨城県北部南部では今後も激しい突風が発生する恐れが非常に高まっているとして、気象庁が注意を呼びかけています。午後1時半ごろ、静岡県牧之原市で撮影された写真。風に煽られ倒れたトラック。2階建ての建物が壁が剥がれ、部屋がむき出しの状態です。電柱が傾いている場所もありました。午後1時45分、静岡地方気象台は、県の中部で竜巻などの激しい突風が発生したとみられると発表。牧之原市によりますと、被害情報が多数入っているといいます。また警察によりますと、今のところ命に関わる人的被害の報告はないものの、ガラスが割れて手に怪我をした人がいるということです。突風の被害は吉田町でも。消火活動を行う消防隊員の姿がありました。駐車場では風に吹き飛ばされたとみられる数台の車が確認できます。吉田町役場によりますと、市民から瓦が飛ぶ、ガラスが割れるなど被害の報告が多数あるということです。一方、台風15号は午前1時ごろ、高知県宿毛市付近に上陸。現在、房総半島付近を東寄りに進んでいます。台風の湿った空気の影響で活発な雨雲が次々と発生。朝から列島の広い範囲で雨が強まりました。今日午前、神奈川県横浜市。外出した人は今後の雨に備えていました。これからお仕事ですか？そうです。本当ですか？はい。レインブーツにカッパにっていう感じで。午前10時半頃の桜木町駅前です。また一段と雨が強くなってきました。10時半頃の市川市です。バシバシと音を立てる雨が降ってきました。前方も霞んで見えます。千葉県市川市では断続的に強く雨が降り、午前中でこちらの道冠水し始めてます。岩手県では滝沢市や雫石町で9月の観測史上1位となる雨量を観測。今年2月、大規模な山林火災があった大船渡市でも今朝雨が降り、土砂災害が懸念される状況に。一時、高齢者などに避難が呼びかけられました。土砂災害の危険地域に制度指定されちゃったの。じゃあもういち早く自分で避難っていう。そう。午前9時過ぎの豊橋駅前です。今再び雨が強まってきました。こちら駅前の道路は水たまりが非常に大きくなり、冠水状態となっています。愛知県岡崎市では広範囲で冠水が発生。今くるぶしよりちょっと上ぐらいまで来ています。どこが氾濫したんだろう。すごいな。田畑一帯が冠水。車が1台残されている様子も確認できます。午前8時半ごろの三重県熊野市。右側は海なんですが、ほとんど、視界も悪くなっていて見渡せない状況です。
尾鷲市でも辺りが霞むように雨が降り、川が増水していました。三重県内では美浜町で1時間に50ミリを超える非常に激しい雨を観測しました。急に来ました。辺りの景色が一変しました。少し暗くなってきています。午前7時前の清水区です。薄暗い朝となった静岡市。雨水が勢いよく排水されていますが、追いつかず、道路の一部が冠水していました。地元住民は。川が氾濫したりなんかすると、ね、近所の人たちが大変かな。3年前の大雨で氾濫した巴川の増水を心配していました。そして午後1時過ぎ、気象庁は静岡県で活発な雨雲が連なる線状降水帯が発生したと発表しました。また、記録的短時間大雨情報も相次いで発表。掛川市付近や牧之原市付近などで1時間におよそ120ミリの猛烈な雨が降ったとみられます。災害の危険度が急激に高まっているため、厳重な警戒を呼びかけています。一方、関東地方。神奈川県横浜市では、お昼ごろ、雨に加えて風が強まる場面も。皆さん走って建物の中に避難しようとしてます。雨びっくりですよね。スウェット本当。宮城県から横浜観光に訪れたという人は。運が悪いですね。市内の別の場所では、マンホールから水が噴き出す様子も。そして午後3時半ごろ、神奈川県にも線状降水帯が発生しました。警戒が呼びかけられています。観光客で賑わう東京浅草では午後1時ごろ、土砂降りの中を人力車が移動していました。正午ごろ、品川区では警察官が排水溝の枯れ葉などを取り除いていました。うわ、すごい冠水してる。川みたいになってる。東京都心でも強まった雨。今夜にかけて関東甲信地方の広い範囲で線状降水帯が発生する可能性があります。厳重な警戒が必要です。